暑い、かなりの暑さでございます。皆さんこんにちは。今日はね、これからお昼ご飯ね、食べに行きたいと思っております。行きましょう。到着しました。もう強烈な匂いというか、文豪独特の匂いがね、店内に漂っております。こちらでいただきます。こちらね、金福通りですね。11区ちょっとね出ましてね、タンビン区の方に入ってきましたね。こちらのこの102コアン文寸坊、この文屋さんになります。このお肉の迫力すごいですね。これはね、スープを取った後のね残骸です。それではいただきます。もうね、迫力がすごすぎますね。まずちょっとね、この麺からいただきましょう。草を入れましょうね、まずね。いただきます。スープから。ものすごい骨のエキスが出たスープかと思った、強いスープかと思ったんですけど、ものすごいあっさりしてますね。うん、ちょっと酸味があるのかな。ライム入れてないんですけどね。後からこうすごい癖のある濃厚なこの出汁というかね、これがエキス君の味がしてきますね。じゃあ、ブーンいただきます。麺と絡んでいいですね。あんまりね、文でもここ文房増えじゃないから、でもここ文房、まあそうですね、まあ文房か。あんまりこういった味付けのスープ、あっさりしたスープってあんまり入ったことなかったんですけどね。珍しいというか、飲みやすくても私にはいいんですけど、もうちょっとでもパンチが欲しいかなって感じですね、よく言えば。ただね、パンチはこっちで十分なんで。お腹減ってね、大変なんです今。交換。こちらどう食べますか皆さん、これ。まあ、これがついてくるんでね、これで切って食べたりするんでしょうけど、まずね、もうこのままかぶりつきますね。いただきます。うまい。うん、ほんのり塩味が効いて柔らかくてうまい。これは最高だわ。これ犬にあげたら大変なことですね。牛肉すごいわ。しっかり煮込まれてるんで柔らかくて美味しいです。まあここ食べることそんなないですからね、こんな感じで。うーん、
こうやってハサミ使うの初めてですね。でも身ないか、そんなに。これほんと1人前なのかな、量がすごい。あと皆さんお待ちかねのこれ、中見てください皆さん、これこんな感じですよ、すごい。いただきます。なんとも言えない、濃厚っちゃ濃厚ですね。プルプルして、うん、そんなに味がないんで何食べてるかわからない。うん、一つのアトラクションですね、これは。これはどこだい、こんなに上になった、大変なことになってますよこれ。うーん、まあうまい。こういうコラーゲンというか筋というかね、もうまんべんなく楽しめます。うーん、こればっかり食べてると口の中がすごい脂っこくなるんで、この分の麺、それで汁でね、すごくリフレッシュされます。こってりしてないんで、これもう大忙しですね今日。これ見てください皆さん、こんな骨私持ったことないですよ。見てくださいこれ、うん。フォーとかの中にこの牛筋っていうんですか、この部分ね、こんなちょこちょここんな感じで入ってるんですけど、ここまで出てくるとね、ちょっとねお腹いっぱい。すごいよほら、うん。今日は何、筋祭りですか。もう筋もなんですよ皆さん、すげえわこれ、2人分ですねこれね。牛すじ好きにはたまらないでしょうねこれ。ちょっとあの味変しましょう、これでもいいんですけど、ちょっとねルクマムで食べましょう。このね筋ばっか食べてるとね、なんかこうね、だんだん油っていうかね、なんかいろんなものでムカムカしてますね。君のせいじゃないんだけどね。もうこれはいいでしょう、これでも犬にあげたらすごいですね。あ、これはまだいいですね、お肉が。うん、手で失礼します。これがいい、うん、味変がいい。またもうこれはもうちょっと投げて、ぶん投げたいです。すげえなこれ本当に。店員さんに聞いたらこれは一人分だっていうことを言われましたね。自信を持って言われましたね。食べたいと思います。こうやって食べます、こんなここの間を。すごいですね。これは何ですか。まあ牛の骨の内部を知るにはとてもいい食べ物かと思うんですけどね。うん、もうね
限界です。かなりお腹にきますね。もうごちそうさまでした。ありがとう。もう見たくない、彼らは。すごかったな、今回。うわ。ちょっと豚の血はね、沈めます、今回。麺より多くないんですけど、やっぱりこの彼がね、すごかった。そんなについてるお肉とか、具はつい多くないと思うんですけどね。お腹にたまる、すごかった。お茶。ここ前も来たな、そういえば。はい、ごちそうさまでした。合計78,000円でした。ちょっとね、お腹がね、内訳で言うとね、もうこのセットで7万分です。なんとで、お茶が5,000丼の濡れティッシュが3,000丼で、合計78,000丼になってますね。なかなかすごいな、このインパクトは。すごかった。まだちょっとね、お肉ここら辺ちょっと残ってますけどね。ちょっとね、なんか牛すじというか、あの辺りがちょっとね、胃にきますね。すごかった、ありがとうございます。はい、ごちそうさまでした。本当にいい経験。いやいやいや、ちょっとね、ここで3時間ぐらいね、仮眠させていただきたいと思います。ごちそうさまでした。はい、到着しました。皆さん、こちら見てください、この肉の迫力。これもう漫画に出てきますよ、これは。で、このね、見てください、スープ、すっきりとした。こちらブンスンボーですね。スンというのはこの骨ですね。ボーというのは、牛肉になります。はい、こちらね、ブンボーなんでね、牛肉ベースのこのスープになっておりますがね、美味しそうです。はい、まずはちょっとね、これ見てください。これここカフェじゃないですよ。こんなおしゃれなお茶出てきましたね。しかもレモン入ってますよ。素晴らしいね。うん、お茶ですね。ちょっとね、お腹ペコペコなんでいただきますよ。その前に皆さん、これ草はね、久しぶり、草手で入れちゃいます。もう関係ない。でこちらスープからまずいただきます。うまい、私の好きなスープ。ブンボーのスープ、まあ、牛肉のスープなんですけど、すごくね、強くないんですよ。あっさりしてる、中にもコクがあるんで、このスープはうまいわ。見てください、これ飲みやすくて本当に。でもね、深みがあります。私のようです。牛肉ね、あとこれどこかわからないですけどね、多分アキレス腱がどこかだと思います。分いただきましょう。すごいな、こんなにあっさりした中にもコクがあるスープだと思わなかったな。こちらね、店員さんが入れろ入れろとね、すごいしきりに言ってくるんで、これね、多分エシャロットかな、ちょっとわからないです。何かは分からないですが、玉ねぎ系のね、この酢漬けですね、これもちょっと中に入れれば美味しいということなんでね、店員さんも見てるんで入れます。はい、この分もすごい細麺ですね。
うまいね。もうこれメインはこのギャートルズですよ。これ見てください、これ、この美しい、このハサミとストローを渡されました。このハサミでこの肉をカットして、このスープね、このままかぶりつきましょうよ。すごいですよこの骨。ちょっと犬に持って帰ろうかな。いただきますか。うわすげえわ。いただきます。いただきます。バカうま。私は何をしてるんだこれ。はい、ごちそうさまでした。美味しかった。この麺スープ最高でしたね。本当にあっさりした中にもコクがあって、もう一回食べたくなります。これはね、次頼むかどうかわからないんですが、いい経験になりました。これだけのこの皆さん骨を持つってことなかなかないですからね、人生で。もうぜひね、これ持ちたい方ね、来てみてください。これだけね食べに来ても全然問題ないです。美味しいで、こちらね本当にね、あのこの大きいシークワックが有名なお店になってね、あの朝とかね、あと夜結構混むみたいですよ。店員さんに聞いたらですね、私ちょっとねお昼の遅い時間帯に来たんで比較的空いてるんですけれども、もし興味のある方ね来てみてください。はいはい、それではね、もうね家帰ります。僕もうやってらんないです。これ見た後にね、仕事は手につかないですよ。はい、それではね行きましょう。オフィス。